車内の温度は 29.5 度、湿度66、非常に蒸し暑いです。じゃあスイッチ入れます。涼しい風が出てる。めっちゃ冷たい空気が出てます。1度ぐらい下がりましたね。湿度は一気に下がりました。室外機からは熱風が出てます。一気に気温が下がりました。めっちゃ快適です。もう一本いただきます。お疲れ。泉、これから中央に立って。ちょっと寒くなってきました。おやすみ。さっきまで元気やって。おやすみ。よし寝よう。これは快適です。